斉藤知事は27日午後5時半過ぎ、店長を退廷しました。これにより、29日に知事はと支持者前を表明した斉藤知事の最後の登庁日となり、公示的な最後の裁定が実現しました。退廷の前には、現役会の区会派の空司に挨拶に出向き、感謝の焼きを伝えました。報道陣から挨拶内容を聞かれると、斉藤知事は晴れやかな笑顔でお世話になりましたと感謝の気持ちを述べましたと答えました。県庁の玄関に向かった斉藤知事、通常知事地の最後の祭典は資源一中の早送りや発祥を渡すなどのセレモニーが行われますが、今回は行われませんでした。その理由について、知識は報道陣にしばらく知識が不在になることを詫び申し上げたいと謝罪しました。さらに、兵庫県は素晴らしい、いろいろな政策を行いたい、ぜひ県庁に戻りたいと仮し、選挙に対する意気込みを述べ、自身の再任を目指す姿勢を強調しました。斉藤知事は30日午前0時に実施し、それ以降は副部副知事が知事の職務を代行することとなります。県民に対して兵庫県は大きな可能性を秘めており、その発展に貢献したいとの思いを強調し、再び全庁の滝取りを目指す決意を示しました。斉藤知事の裁定は兵庫県の将来にとって重要な指し目となり、その動向は県民の関心を集めています。